ただいまから令和5年第1回渋谷区議会臨時会を開会し、本日の会議を開きます。この際、会議規則に基づき、岡田美穂議員、牛尾正美議員を本日の会議録署名議員に指名いたします。この際、議事進行上仮議席を指定いたします。仮議席はただいまご着席の議席を指定いたします。なお、私は34番でございます。本日の会議に説明員の出席を求めます。日程に先立ち、失礼をいたしました。入ってから、すいません。日程に先立ち、事務局長に初版の報告をさせます。本日の会議に欠席・遅刻の届け出の議員はありません。本日の会議に出席を求めた説明員は次のとおりであります。長谷部区長、杉浦副区長、澤田副区長、松本総務部長。5支部選発第2号令和5年4月3日渋谷区議会議長殿、渋谷区選挙管理委員会委員長竹山富士子、選挙管理委員会委員長及び副委員長の衆退任について、このことについて下記のとおり衆退任しましたので通知いたします。新委員長竹山富士子、旧委員長小山光栄、新副委員長小山光栄、旧副委員長広瀬誠、衆退任年月日はいずれも令和5年4月3日であります。5支部管轄第1号令和5年4月4日渋谷区議会議長殿、渋谷区代表監査委員国貞美和、監査委員の職務執行について、監査委員佐藤真理は令和5年4月30日をもって監査委員の任期が満了となるが、地方自治法第197条ただし書きの規定により引き続き監査委員の職務を執行するので通知します。監査委員から令和5年2月末日現在および3月末日現在における例月水道検査の結果について報告がありました。区長から発言の通告がありますから、これを許可します。長谷部区長。本日地方自治法の規定に基づく臨時会の招集の請求により、ここに令和5年第1回渋谷区議会臨時会を招集いたしました。また今回の選挙において当選された皆様に対し、この場をお借りして心からお喜び申し上げます。私も区民の皆様からご信任をいただき、引き続き区長としての重責を担うこととなりました。区議会議員の皆様とともに区政の進展に努めてまいりますので、どうぞよろしくお願いいたします。ただいまから行います会議の日程をご通知いたします。日程第1、議長選挙の件。日程第1を議題に供します。日程第1、議長選挙の件。これより議長選挙を行います。お諮りいたします。選挙の方法については、地方自治法第118条第2項の規定に基づき、指名推薦によることにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よって選挙の方法は指名推薦によることと決定いたします。お諮りいたします。指名の方法については、本職より指名することにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よって本職より指名することに決定いたしました。議長に丸山隆議員を指名いたします。お諮りいたします。ただいま指名いたしました丸山隆議員を議長選挙の当選人と定めることにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よってただいま指名いたしました丸山隆議員が議長に当選されました。
会議規則に基づき丸山隆議員に対し議長当選の告知をいたします。丸山隆議員をご紹介いたします。28番丸山隆議員。議長はどこですか。ただいまこの議場において伝統ある第76代渋谷区議会議長として選任されました丸山隆議員でございます。どうぞよろしくお願い申し上げます。今回の厳しい選挙を勝ち抜かれた33名の皆様からご信任をいただけたことに身も心も震える思いでございます。さて渋谷区議会は先輩諸氏が築かれた良き伝統であるどこの自治体にも負けない活発な議論を尽くす議会と認識するものであります。執行機関皆様と衆議を尽くすことで区政進展、区民福祉の増進が図られてまいります。私も微力ではありますが活発なご議論がいただけるよう開かれた円滑な議会運営を心がけてまいります。もとより尖閣被災の身でございますのでこの上は全力を傾注してまいりますので区議会事務局皆様のサポートをいただき、また議員各位長谷部区長をはじめとする執行機関の皆様の ご協働をお願い申し上げ、私の就任のご挨拶とさせていただきます。ありがとうございます。それでは議長が決定いたしましたから交代いたします。五十嵐議員、ありがとうございました。議事進行上、暫時休憩いたします。休憩前に引き続き会議を開きます。お諮りいたします。この際、議席指定の件を日程に追加することにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よって日程に追加することに決定いたしました。追加日程第一を議題に供します。追加日程第一、議席指定の件。議席は会規則第3条第1項の規定に基づき議長において指定いたします。各議員の議席番号及び氏名を事務局長に朗読させます。それでは各議員の議席番号及び氏名を朗読いたします。1番岡田美穂議員、2番松本翔議員、3番吉崎泉議員、4番矢ヶ崎さやか議員、5番桑鶴由紀子議員、6番佐々木由紀議員、7番増田博則議員、8番太田信也議員、9番矢野啓太議員、10番岡満議員、11番中村武史議員、12番近藤純子議員、13番上園真知子議員、14番橋本由紀議員、15番小田博美議員、16番堀切年人議員、17番久世恵議員、18番須田健議員、19番一柳直弘議員、20番斉藤隆一議員、21番久永薫議員、22番田中匠議員、23番薬丸義人議員、24番春田学議員、25番田中正也議員、26番星野愛議員、27番鈴木憲法議員、28番丸山隆議員、29番沢島秀孝議員、30番栗谷義彦議員、31番伊藤武史議員、32番岡田真理議員、33番牛尾正美議員、34番五十嵐千代子議員。ただいま事務局長朗読のとおり議席を指定いたしました。指定した議席でお願いいたします。お分かりいたします。この際会議決定の件を日程に追加することにご異議ございませんか。ご異議ないと認めます。よって日程に追加することに決定いたしました。追加日程第2を議題に供します。
追加日程第2、会期決定の件。お分かりいたします。本臨時会の会期は本日から5月24日までの3日間とすることにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よって会期は3日間と決定いたしました。お分かりいたします。この際、副議長選挙の件を日程に追加することにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よって日程に追加することに決定いたしました。追加日程第3を議題に供します。追加日程第3、副議長選挙の件。これより副議長選挙を行います。お諮りいたします。選挙の方法については、地方自治法第118条第2項の規定に基づき、指名推薦によることにご異議ございませんか。ご異議ないと認めます。よって、選挙の方法は指名推薦によることと決定いたしました。お諮りいたします。指名の方法については、本職より指名することにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よって、本職より指名することに決定いたしました。副議長に、春田学議員を指名いたします。お分かりいたします。ただいま指名いたしました春田学議員を副議長選挙の当選人と定めることにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よって、ただいま指名いたしました春田学議員が副議長に当選されました。会規則に基づき、春田学議員に対して副議長の副議長当選の告知をいたします。春田学議員をご紹介いたします。24番、春田学議員。ただいま、選任いただきました、副議長に選任いただきました、春田学です。丸山議長を支えて、そして民主的かつ、公正で、そして開かれた議会運営、努めてまいりますので、ぜひ皆様方のお力を賜りたいと思います。よろしくお願いいたします。お分かりいたします。ただいま、斉藤隆一議員ほか9名から、渋谷区議会委員会条例の一部を改正する条例が提出されましたから、日程に追加することにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よって、日程に追加することに決定いたしました。追加日程第4を議題に供します。追加日程第4、議員提出議案第13号、渋谷区議会委員会条例の一部を改正する条例。提案理由の説明を求めます。20番、斉藤隆一議員。ただいま議題となりました議員提出議案第13号渋谷区議会委員会条例の一部を改正する条例につきまして、提案理由の説明をいたします。本案は、常任委員会の委員の定数に関する規定の整備を行うため、条例の一部を改正しようとするものであります。提案者は、一つ柳直弘議員、小田博美議員、伊藤武志議員、久永薫議員、田中雅也議員、星野愛議員、鈴木憲法議員、須田健議員、矢野啓太議員と私、斉藤隆一の10名の議員であります。どうぞ提案通りご議決いただきますようお願い申し上げ、提案理由の説明とさせていただきます。これから質疑に入ります。質疑はありませんか。質疑なしと認めます。本件は委員会付託を省略することにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よって本件は委員会付託を省略することに決定いたしました。本件については討論の通告がありませんでした。これから追加日程第4を採決いたします。本件は原案のとおり決定することにご異議ありませんか。
ご異議ないと認めます。よって本件は原案取り可決されました。お分かりいたします。この際常任委員選任の件を日程に追加することにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よって日程に追加することに決定いたしました。追加日程第5を議題に供します。追加日程第5、常任委員選任の件、本件については渋谷区議会委員会条例の定めるところにより各常任委員を選任するものであります。常任委員は各常任委員会別に本職から指名することにご異議ありませんか。ご異議ないと認めます。よって本職から指名することに決定いたしました。よって直ちに指名いたします。総務委員会委員増田博則議員、岡満議員、中村武議員、近藤淳子議員、小田博美議員、田中匠議員、田中正也議員、鈴木憲法議員、区民環境委員会委員桑鶴由紀子議員、太田信也議員、矢野啓太議員、堀切年人議員、須田健議員、久永薫議員、丸山隆、伊藤武議員、牛尾正美議員、文教委員会委員岡田美穂議員、矢ヶ崎さやか議員、上園真知子議員、一つ柳直弘議員、春田学議員、星野愛議員、クリア義彦議員、岡田真理議員、五十嵐千代子議員、福祉保健委員会委員松本翔議員、吉崎泉議員、佐々木由紀議員、橋本由紀議員、久世恵議員、斉藤隆一議員、薬丸義人議員、沢島秀孝議員、以上のとおり指名いたしました。非指名者をそれぞれの常任委員に選任することにご異議ございませんか。ご異議ないと認めます。よって採用選任されました。各常任委員会の委員の方々はそれぞれ別室において委員会を開会し、政府委員長ご選の上本職までご報告をお願いいたします。議事進行上暫時休憩いたします。この際議会運営委員会選任の件を日程追加することにご異議ございませんか。ご異議ないと認めます。よって日程追加することに決定いたしました。追加日程第6を議題に供します。追加日程第6、議会運営委員選任の件、本件については渋谷区議会委員会条例の渋谷区議会委員会条例の定めるところにより議会運営委員を選任するものであります。議会運営委員選任につきましては本職から指名することにご異議ございませんか。ご異議ないと認めます。よって直ちに指名いたします。議会運営委員会委員中村武議員、上園真知子議員、小田博美議員、堀切年人議員、一つ柳直弘議員、久永薫議員、田中雅也議員、星野愛議員、沢島秀孝議員、伊藤武議員、以上のとおり指名いたしました。非指名者を議会運営委員に選任することにご異議ございませんか。ご異議ないと認めます。よって採用選任されました。議会運営委員会委員の方々は別室において委員会を開会し、政府委員長ご選の上本職までご報告願いいたします。議事進行上暫時休憩いたします。休憩前に引き続き会議を開きます。休憩中議会運営委員会が開会され、政府委員長のご選の結果について報告がありましたから、その指名を発表いたします。議会運営委員会委員長一つ柳直弘議員、同副委員長小田博美議員、以上のとおりであります。お分かりいたします。ただいま区長から同意第1号渋谷区監査委員の選任の同意についておよび議案第25号令和5年度渋谷区一般会計補正予算第3号議案第26号専決処分の承認についてがそれぞれ提出されましたから、これを休止事件と認め直ちに日程に追加し議題とすることにご異議ございませんか。ご異議ないと認めます。よって以上3件は直ちに日程に追加し議題とすることに決定いたしました。本日の会議に追加の説明員として北原経営企画部長及び藤野福祉部長の出席を求めます。追加日程第7を議題に供します。追加日程第7、同意第1号監査委員の選任の同意について、渋谷区の選挙、渋谷区、あじゃねえな、もう一回、失礼いたしました。追加日程第7、同意第1号渋谷区監査委員の選任の同意について、本件に関し22番田中匠議員は地方自治法第117条の適用がありますからご退場願います。
提案理由の説明を求めます。長谷部区長。ただいま議題となりました同意第4号は、区議会議員のうちから選任する監査委員を選任するため提出するものです。よろしくご同意くださいますようお願い申し上げます。これから質疑に入ります。質疑ありませんか。質疑なしと認めます。本件は委員会付託を省略することにご異議ございませんか。ご異議ないと認めます。よって本件は委員会付託を省略することに決定いたしました。これから追加日程第7を採決いたします。本件については区長提案のとおり、田中匠議員を渋谷区監査委員として選任に同意することにご異議ございませんか。ご異議ないと認めます。よって田中匠議員を渋谷区監査委員として選任することに同意と決定いたしました。田中匠議員の入場を許可いたします。議事進行上、暫時休憩いたします。休憩前に引き続き会議を開きます。田中匠議員より発言の通告がありますから、これを許可いたします。以上、22番。22番、田中匠議員。ただいま渋谷区監査委員の選任にご同意いただきました田中匠でございます。前任の佐藤真理監査委員の後をしっかりと引き継いで、誠心誠意重責を果たしてまいりたいと思います。よろしくお願いいたします。議事進行上、追加日程第8および追加日程第9を一括議題に表します。追加日程第8、議案第25号令和5年度渋谷区一般会計補正予算第3号、追加日程第9、議案第26号選決処分の承認について。提案理由の説明を求めます。長谷部区長。ただいま議題となりました議案第25号は、令和5年度一般会計補正予算第3号です。まず、歳入歳出予算の補正でありますが、内容は物価高騰緊急支援給付金給付事業で、補正予算額は11億9290万8000円です。これに伴います財源は、都支出金を充てることにしております。これによりまして、本年度一般会計予算総額は、歳入歳出とも1158億2218万円となります。議案第26号は、令和5年度渋谷区一般会計補正予算第2号について、地方自治法第179条第1項の規定に基づき、専決処分をしたので、同条第3項の規定により報告し、承認を求めるものです。よろしくご審議を賜りまして、ご議決いただきますようお願い申し上げます。これから質疑に入ります。質疑ありませんか。質疑なしと認めます。以上2件は所管の総務委員会に付託いたします。本日の日程は全部終了いたしました。次回の会議及び日程は文書によりご通知いたします。本日の会議はこれをもって散会いたします。